俺ついてきてほしいの買い物に一緒に。一人で買い物するの。ついてきてもらって、そのあれでしょ。あれがあるでしょ。その似合うとかやりたいの。ちゃんと意見を聞くんでしょ。そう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 。なんか服なら服で、うん、こう上羽織って、うん、どうみたいな。でも俺が欲しいもの、ね、向こうの欲しいものは興味がないから、そうそう、楽しくないじゃん、全然、うんうん、そうそうそう、見て欲しいの一緒に、これでいいか。ちなみにどこっすか、場所は、買い物の場所は。渋谷。渋谷、うん、なんもない渋谷、新宿。渋谷、新宿。都心好きかな。原宿はないの。原宿がめっちゃ来ない。今日ニコニコのこれ以外ではもうほぼ人生で来たことないぐらい。ニコニコの人はめっちゃみんなキレてるじゃん。収録のライがいいで原宿で来る。原宿。俺原宿結構いるよ。本当。一日でじゃない。3人ぐらいいるよ俺。うそ。結構いる。原宿。うん。ちょろちょろしてる。え、何くんなんか絶対今初めて来たでしょ今日原宿。来たことある。いつも巣鴨とかにいそうな感じ。巣鴨ね。ひっそり4畳間ぐらいのところです。ちょっと今なんかすごい、今笑い入ったぞ誰今。わーって言ってたお前。いい笑い取れたよ今。あ、ありがとうございます。いや全然いいよ。ちょっと、はい、こんな感じかな。ちょっと時間が。はいはい。これ消すやつ。あ、ありがとう。次が。はいはい。次いいですか、はい。みんな今の答えをまだちょっとやるんで聞いてくださいね。許せない男の行動は何だと思いますか、女の子的にね。みんなそれぞれ何か、あれ、しようそれは自分から見て許せない男の行動。多分女の子からしたら、こういうことをしてたら男的に嫌なんだろうなっていう感じの。もう、この浮気とかこう、結構入ってるから。そういうのもある。浮気はもういいんじゃない。抜きだね。嘘つきとか女の子嫌そうだね。何このちょどうぞ。あの管轄でしょ。いや今管轄今握りっぺ通過してるおい誰だよ。それセンスいいな。せいやのか頼むよ。あ、ちょっとミスっちゃったよ。じ聞かれたよ。日本語書いてないから分かんないよ。これ結構俺もすぐ出てきたかな。これね、俺女の心分かってると思うよ。できた。はい。できた。いいですか。あ、全員できましたか。いいですか。はい。せーの、おい。はい。見えますか。はい。今度次俺のペンは。一人究極いるぞお前。誰で究極なこと書いてるやつ。そりゃそうだろ。じゃあこれから行こう。じゃあ当たり前だよ。もうなんだよそれ。そうか。そりゃ嫌でしょ。怖いしね。これ俺的には、うん、そのさっきみたいにこうデートしてる最中的なのはことなのかなと思ったから。あ、なるほどなるほど。けど関係でね。ストーカーはもうあれですよね。もうこっちを別の関係の人ですもんね。だいぶ危ないね、それね。ストーカー、何ですか何ですかって聞くまでもないね。ないね、それみんな嫌だから。じゃあ、悩んだ結果、うん、じゃあこう当たり前じゃん。うん、そうだね。当たり前のこと、うん、なるほどね。まあ、浮気、二股、ストーカーこの辺はみんなやっぱ女の子は、はい、うん、もうこれ以上ないよ。ストーカー、ちなみに究極で来ましたね。ストーカーを、はい、ないです。ないですよね。したことはない。ない、はい、されたことはないです。ないですね、はい、ご無事で。これからする予定もないです。ないですね。ありがとうございました。ありがとうございました。何ジュン君何待ってる時にイライラ。なんか例えばどういうこと例えばさっきのディズニーとかあったやん、そういうところに行った時、その待ち時間が出ることって絶対あるでしょ。あるある。その時にさ、待つんかよみたいな。あで、すぐその嫌、はいはい、っつってイライラする。態度出ちゃう感じ。そうそうそう、早くしろよみたいな。
はい、文句言ったりとかさ、ちょっと他人、なんなら他人にもちょっと絡んじゃうぐらいの、そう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 、あいるいるぐらいなのが嫌われそう。結構これ共感得てんじゃないですか。嫌じゃん、うん、あライってなんかイライライラっていっぱい書こうかなと思ったけど、なんか最後はライって書いて、いちいちね、差し絵が可愛いよね、純くんはね、絵がうまい。昔のビジュアル系のシャウトする時のキメのライみたいな、5年ぐらいはよく聞いたかもしれない、ライって、とりあえずライみたいな、聞いた聞いたあでもこれちょっと結構分かってるかもね、うん、今の最近遊んでるライくんが見てるかもしれないね、かもしれない、ライくんって言って、かっこよくなるかもね、何ですかじゃあせいや、これ俺も分かってるよ絶対、はい、なんすか、ほら妙に語る嫌でしょみんな嫌でしょ例えばどういうこと、いやすごいシンプルで、いやそれ分かるよそれ、いやだから例えば、いや俺ってさみたいな、そのちょっと間接照明つけて家のねつけて、そのいや俺ってやっぱ音楽がさみたいな、そのちょっとあそれやばいな、ま、招いてね、招いてシチュエーションも決まっててで俺の夢を聞いてくれ的なことをやりたがる男っていうのは、俺はやっぱ女の子は嫌だと思う。そこはやっぱり俺音楽好きなんだよねってこう爽やかに、そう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 、そこを重くね、いや俺こんぐらい思いがあってみたいなの、女の子はちょみたいなね、引いちゃうかなって、間接照明がね、間接照明でもその設定も嫌じゃんあれそうでもないかも。それ逆に、うん、いや私それ言うの結構好きって人いる、いる、どうだよねあの子気が合いそうだ、俺いるって、いたいる、いますか、いますか、みんなですね、じゃあ、結構じゃあ痛いやつ好きなんだ、なるほどね、痛いで出てる、痛いで出てる、あーやだやだってみんなコメントでしょ、うざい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 でしょ、うん、そう、うざいでしょそうね、あん俺関節照明がきついな、でしょ、自分ならやらないでしょ、そうね、あでも一人だけやってそんな、あ、いけないけどまさかのまさかの何言ってもやらないよね、で、とりあえずもう一個、もう一個、はい、誕生日にもらって嬉しいもの、いやこれ難しいな、え自分がってこと、あれ、え女の子がもらって嬉しいだろうなっていうことを予想してかけってこと、そういうことか、そういうことだよね、はい、え違う、違う、自分が嬉しいもの、自分が嬉しいものを書いても、あ、ダメ、自分が嬉しいもんじゃねえ、じゃなくて、相手がもらって嬉しいものを、そう、相手がもらって嬉しいものを何か、そうだよね、自分の嬉しいのは単なるアピールだもんね、物語になっちゃうからね、これ一番難しいな、あ、まだインク出えへんの方のペンや、これちょっと待って、マジ浮かばない、カメとか書いてある、カメ、カメ、おい、誰だ、カメでもカメやつ、家あれ、なぎくんのも、あ、出た俺はできました、オッケー、はい、かけましたか、あ、まだないんですよ、待ちですか、すごいね、駆け込みが絶えないね、ピアス、アクセサリー、ね、見て見て、一緒にいてくれればかっこいい、いいね、いいっすね、一緒にいてか、あ、なるほどね、料理とかね、あ、女の子っぽい、手作りね、うわ、俺分かってねえかも、ペアリング、なるほどね、歯、歯って書いてある、歯ってどういうこと、歯をもらうの、すごいね、抜いてあげないんだな、ダンダンじゃあ、OK ですか、OK、書いた、はい無情だな、はい、せーの、はい、はい
ちょ、一人金太郎がいるけど、おい、金太郎がいるぞ、一人。ちょ、どういうことよ。ちょ、これ最後にしよう。ちょっとダメだよ、それは。全国ネットで金太郎出しちゃ。金太郎。ダメでしょ。ダメですよね、ジュンさん。どう、まあ、じゃあ一回置いていきましょうかね。はい。え、じゃあ、どっちか行くよ。じゃあ、全然いいよ。あ、じゃあ俺結構変哲ないから、ほら。ペアルックね。ペアルックの、うん、聞いてそこのお団子の人聞いて、あのこれ実際は着ないのだけど、あの2人の中でのこれってある意味さ間接照明で語っていいの違うのこれ言わして、これ着ないの、外で着るわけじゃなくて、うん、そんぐらい恥ずかしいこともできちゃうぐらい好きなんだよっていうアピールなので、家の中でとかで着たいのだけなの。なんだよ。なるほどね。まあでも説明はよく分かるでしょ。実際家でこれでも、あ、外で着て手つないで歩きたいんじゃなくて、そんぐらい恥ずかしいこともお前との作ってきちゃったみたいな、お前とのペアルック買ってきちゃったみたいな。うん、そう。なるほどね。なんかあんま共感できないな。金太郎よりいいだろお前。まあいいよ、まあいいよ。まあね、うん。分かりました。はいはい、次順君。じゃあ俺は、ごめん、ちょっとね。思いつかなかったけど、まあでも悪い道も嬉しいよね。まあそのでも、まあ、俺、うん、俺ってことですよ。したわ、したね、うん、あの俺あの、うん、ごめんちょっと今時間なくて思いつかなかったけど、あの、はいはい、周りのこのメンバーとかさ、はい、あのね、あのお世話になってるこのスタッフの方とかが、はい、誕生日の時に、うん、変な歌を作ってプレゼントするの。ああ、そういうの好きだよね。あの、うん、こう多分ハッピーバースデーの歌とか入れて、あの途中でいきなり、うん、あのアニメソングに変わっていって、最後なんかあの北斗の拳 の, あのシャウトみたいなのでおめでとうって入ってたりとか、なんかそういうのをプレゼントしたりとかしてて、ね、残るしさ、そういうのやっててとかあったんで、今ちょっとそれ思いついたから。嬉しいかもしれない、これは。俺にしかできねえぜ。だって世界に1枚の CD だもんね。そうそうそう、渡したらね。そうそうそう、俺も世界に1枚の T シャツを。純子、俺に昔ね、クリスマスソングの CD くれたよ。覚えてる？どんなんやってる？ちょい。クリスマスの前の日に作業してて、お前に作ったからっつって CD くれた。普通にいい曲だったね、あれ。もっとふざけた感じだと思った。クリスマスの日にさ、そうだよ。クリスマスの日に男二人でコンビニでケーキ買ってた。そうだよ。なんで男二人で食べなあかんねんつって、ね、頑張ってたよね。やってたよね。曲くれたんだよ。そうそうそう、うん、そうなのよ。これ多分ね、いまいち盛り上がらない理由はやっぱみんなあれますね。まあ、じゃあもう行こう。はい、もう行こう、うん、なんで金太郎は結構書いてあって、うん、コメントに、うん、結局これかと。だから、いや本音を言ったら、うんうんうん、俺も結構こ聖夜派なの。おほら味噌漬けけど、これね、もう出しちゃったら反応悪かったでしょ。だってやっぱ女の子ってほらもっと愛の部分欲しがるじゃんね。案外金だなこれ。案外金だぞ。なんか俺ごめん、俺、うん、すげえ俺だけの話やと思うんだけ ど, ど, うぞどうぞ、この漢字の書き方がすっごいお金な感じがするの。なんかわかる？わかる、ちょっとわかるかもそれ。しかもこの金の書き方って完全になんかそのお札を表してる書き方に見えんのよね。手慣れちゃってる感じですか。なんか銀行的な感じ。リアルさが出てる。俺だけやと思うけど、うん、あれでね、まあ、そんな感じですよね。これ終わりか。これでも3問やって、はい、誰が今の3問やって一番女心分かってるなっていうのをちょっとアンケートで聞きたいと思う。あ、え、ネットで。ネットで。え、出るんですか、画面に。今の3問のクイズやって、一番女心分かってんなっていう人に、あのアンケートで、あの、何も俺だろ。あれやってください、画面の皆さん。金太郎には負けないよ。あの、クリックしてくださいね。で、ちなみに。すごいね、できるんだね。会場の人に手挙げてもらう？あ、いいね、面白い。